モーセの生涯のシリーズということで、聖書を読んできておりますが、今回で32回目になります。モーセとイスラエルの出エジプトの旅の記録というのは、出エジプト記、レビ記、民数記、申命記の4書にわたって記されています。申命記はエリコという町、まあ、ここが最初にイスラエルのものとなる町なわけですけれども、イスラエル、そのエリコの対岸のですね、まあ、モアブという地域、モアブ人の地域の平野において、これから約束の地カナンに入っていくけれども、その入っていった後にいかにどのようにして神の民として生きるべきか、その地域に満ち溢れている土着の偶像崇拝に陥ることなく、エジプトからのその荒野の旅をですね、ずっと導いてくださった主なる神だけを信頼するということを、詳細な律法の教えとともに教えている箇所であります。モーセはこの申命記の終わりに地上の生涯を終え、そしてイスラエルの指導者の立場はモーセの、まあ、従者でありましたヨシュアに受け継がれて、そしてヨシュアの指導のもとにですね、イスラエルがカナンの地に定着していくというのが次のヨシュア記のストーリーであります。申命記、まあ、今日の申命記は大きく4つのパートに分けて理解がすることができます。まず1章から4章、ここには出エジプトをしてから荒野での40年の旅を導かれた神様の愛と憐れみについて、まあ、思い起こしている。こういうことがあったけれども、しかし神様はこういうことも助けてくださった。こういう出来事もあって、もしくはイスラエルの人々は神様に非常に反逆をしたけれども、しかし神様は導いてくださって今日に至っているというようなことをですね、思い起こさせる、まあ、そういう演説をモーセはしています。そして今日読まれた7章も含まれた5節から28節、これはとても長いんですが、ここではかつて出エジプトの旅の最初の時点でシナイ山もしくはホレブ山、その山において神様が律法を与えたわけです。まず十戒を与えて、2枚の石の板にですね、十の戒めを書いて、モーセがそれを受け取り、またそのことからまた大きく広がるですね、律法の教えをシナイの山の上でですね、神様はモーセに与えられたわけですけれども、これは、荒れ野に生活する時のための律法であったとも言えますね。その律法の戒めをこれから進んでいく、入っていく、定着していくカナンの地においてはどのように守るべきなのかと。それまではテント生活です。しかし今度は定着して家に住むわけです。テント生活ということは聖女礼拝の場所も移動していくんです。でも今度は礼拝の場所が定められた場所に固定されるわけです。まあ、そういう中でどのように律法を守っていくべきなのかということが5章から28章に書かれています。そして29章30章にはそのように長く語ったその律法の教えの再確認された教えに基づいて、神様とイスラエルの民がもう一回契約を結び直すわけですね。神様とイスラエルの関係は契約です。お互いに約束を守り合うことによってその関係が保たれるわけです。イスラエルは律法を守ってこの神様に従っていく、神様の御心にかなった生き方をすると、すると神様はこのイスラエルを守り、そして幾千代にわたって祝福すると言われました。31節から34節はこの出エジプトの旅の最後の部分であり、また申命記の終わりですけれども、ヨシュアが新しく指導者として任命され、そしてモーセが最後の言葉を民に述べてからモーセは、まあ、息を引き取っていく、まあ、そのような申命記の流れがありますが、まあ、先週は私が出張で、その前のですね、15日は、新約聖書からお話をしましたので、前回は10月8日なんですけれども、10月8日では申命記の6章、一つ前の6章を読みました。そして十戒が教えているところの唯一の誠の神様、この唯一の誠の神様を愛すべきことで、神様を愛するということは、それはまずこの神様に聞くということですね。そしてその神様のお語りになった言葉を私たちの心と生活の中心に置くべきであるということがそこで語られていました。
そして今日、先ほどですね、7章の、まあ、前半の言葉を読んでいただいたわけであります。ここでは、出エジプトの奇跡を通して、神の民とされたイスラエルが、なぜこのイスラエルが主の民、神の民とされたのか、ということが教えられています。そしてまた、この神の民とされたイスラエルが、カナンの地、約束の地に入った後に、なおも神様を信頼すべきである。変わらず、これまでと同じように変わらず神様を信頼しなさいということが教えられています。そして、その神様の戒めに従いなさいということが教えられているわけですね。今日はここから、あなたが神の宝である理由というタイトルをつけておりますけれどもですね、ここからまた3つのポイントでお話をしてまいりたいと思います。今日は主にですね、6節以降のことをお話しすることになるんですが、1節から5節も読んでいただいたわけであります。ここ実は読もうか読む前かちょっと迷ったんですよね。それは約束の地に入っていくですね、イスラエルの人々がそこにいる人々を滅ぼし尽くしなさいっていうですね、そういう内容になっているからであります。そのようにですね、イスラエルが入っていって、そしてそこに住んでいる人を滅ぼし尽くしなさいというようなメッセージはここだけではありません。他にも何箇所があります。これは正直非常に受け止めるのが難しい言葉であります。そして今の時期にこれを読むことによってですね、やはり私たちが変な中途半端な理解を持ってはいけないというふうにも思っています。この部分だけでもですね、話すと随分長い時間になってしまうんですけれども、私たちがまず考えなければいけないのは、神様はイスラエルをエコひいきしているわけではないということですね。契約関係です。神様に従えば祝福、神様に従わなければ滅び、それがイスラエルと神様の関係であります。ですから何をしてもイスラエルが許されるというようなことは聖書には書いてありません。この7章の最初の部分で、なぜ神様が全部を滅ぼし尽くさなければならないというふうに命じておられるのか、その理由は2節から言います。そしてあなたの神主が彼らをあなたに渡し、あなたが彼らを打つとき、必ず彼らを滅ぼし尽くさなければならない。彼らと契約を結んだり、彼らを憐れんではならない。彼らと婚姻関係を結んではならない。あなたの娘をその息子に嫁がせたり、その娘をあなたの息子の嫁に迎えたりしてはいけない。それはあなたの息子を私から引き離すことになり、彼らは他の神々に仕えるようになる。ここで神様がおっしゃっているのは、これから約束の地に入っていくけれども、そこは誰も住んでない空き家、空き家ではないんです。そうではなくて、偶像崇拝をする人々が住んでいるってことですね。ですから滅ぼし尽くすことが目的なのではなくて、偶像崇拝に陥るためのつまずきを取り除くことが目的なんですよね。ですから今21世紀に生きる私たちが受け止めるべきメッセージは、偶像崇拝に陥ってはならないと。そしてその偶像崇拝の誘惑は非常に強いものであると。それを私たちは侮ってはならない、簡単に考えてはならない。大丈夫、やっていける。それはすなわち偶像崇拝とも共存する。実際イスラエルはそうだったんです。この聖書の神様を拝まなかったわけではないかもしれない。でも地元の宗教もどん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 礼拝するようになったんですよ。それくらい厳しく警告しなければ、偶像崇拝の恐ろしさに気がつくことがなかったわけですけれども、今日はここまでにしておきたいと思います。ここで滅ぼし尽くさなければならないと命じている一番の理由は、偶像崇拝の危険性を取り除くためですね。そういう意味で私たちはここからまずですね、本当に唯一の神様だけを信じるということをですね、まずはメッセージとして受け止めたいと思います。では今日のですね、一つ目のポイント、神の宝の民とされた理由。6節から8節まではもう一回読みます。あなたはあなたの神、主の聖なる民であり、あなたの神、主は地上にいるすべての民の中からあなたを選び、ご自分の宝の民とされた。あなた方がどの民よりも数が多かったから、主はあなた方に心惹かれて選んだのではない。
むしろあなた方はどの民よりも少なかった。ただあなた方に対する主の愛のゆえに、またあなた方の先祖に誓われた誓いを守るために、主は力強い手によってあなた方を導き出し、奴隷の家、エジプトの王ファラオの手からあなたを贖い出したのである。確かに主はイスラエルに対して、主は地上にいるすべての民の中からあなたを選び、ご自分の宝の民とされたと言っておられます。これは神様がイスラエルを選んだ理由はイスラエルの側にはないということです。イスラエルはどの民よりも数が多かったから選ばれたのではない。むしろどの民よりも少なかったんですね。イスラエルは弱い民でした。弱い民でしたけれども、先祖アブラハムの時に結ばれたその誓いのゆえに、主はイスラエルを愛することを忘れずに、愛することをやめなかったわけです。アブラハムは神の友とさえ言われた信仰の人物でありました。しかしこのアブラハムの子孫であるイスラエルの民がアブラハムと同じようなですね、本当に神様への信頼を持っていたのかと言いますと、必ずしもそうは言えないことがですね、アラノの40年の旅の中の出来事の中で何度も何度も明らかにされました。神様のその民の選びというのは、ひとえにその選ばれた神の民とされた人々を神ご自身が愛そうとしてくださっているから、その一点に根拠を持つんですね。神の民とされたら偉いからとか、神の民とされたら特権だからとか、そういうことじゃなくて、ただただ神様がその民を愛そうとされるから、それだけなんですね。イスラエルは荒野の旅の間も神様が望むような民ではありませんでした。何度も反逆し、神様の期待に背き続けました。しかしモーセが鳥なしの祈りをしました。荒野で滅ぼすためにエジプトから出したと言われてしまいますよ。そしてまたアブラハムとの契約を思い起こされました。そのようにして神様はその都度イスラエルを滅ぼすことを踏みとどまられたわけです。私たちが神様の民、神様に救われて神のことされているということも、理由は全く同じです。私たちの側に、私の中に神様を満足させるポイントは何もありません。あの人がクリスチャンになったらいいかもしれないとかですね、あの人が教会に行ったらあの教会は力を持つかもしれない、なんていうふうに神様がお考えになって私たちを救ったわけではありませんね。私たちにはそのようなポイントは何にもないわけです。むしろ神様は私たちが罪人であった時に御子イエス様を十字架につけて、私たちを神の子としてくださる贖いの御業を成し遂げてくださいました。資格が全くないものが神の子、神の民とされる恵みに招かれたんですね。私たちにできることは、この招きを感謝を持って受け入れて、そして私たちを招いてくださったこの神様に従って生きていこうと、そのようにすることであります。私たちが神の民とされた理由、それは私たちの側にはなく、ただただ私たちが神様を愛してくださったから。なぜ神様は私のようなものを愛してくださるのか、それは神様の側にその理由があるということですね。私たちを作ってくださって、私たちをかけがえない存在として、私が自分を見る以上に私たちを愛してくださっている神様の愛であります。2番目に申し上げたいことは、神の民は主こそ神であり真実の神であることを知らなければならない。主こそ神であり、この神様が真実の神であることを知らなければならないということですね。9節と10節を読みます。あなたはあなたの神、主こそ神であり真実の神であることを知らなければならない。この方はご自分を愛し、その戒めを守る者には幾千代にわたって契約と慈しみを守るが、ご自分を憎む者には報いて滅ぼされる。ご自分を憎む者にはためらうことなく報いられる。まあイスラエルがですね、選ばれたということで、先民という言葉を使います。先民とか先民思想というですね、言葉
でもこの先民思想という言葉はその内容、選びの民、聖書が言う選びの民の意味を私たちがよく知らないと、もうその言葉だけで独善的だと誤解されたり、またはですね、自分が先民だと思った人が実際に独善的な考え方を持つようになってしまうということがあるわけですね。歴史上には何度も、20世紀にもありました。自分たちの民族が特別なんだと、特別な役割を与えられていて、そしてその他の民族よりも上に立つことが許されていると、そのように考えて、そして大変な暴虐を行う、そのような人々がかつてもいましたし、またこれからも起こりうるかもしれません。自分たちは神に選ばれた民なのだから、さまざまな義務については神様から特別に免除されているというような考え方をもし持ってしまうことがあるならば、それは全く間違いです。神様はそのことを罰せられます。私たちは聖書を読むときに忘れてはならないのは、イスラエルは選びの民でありますけれども、しかし長い間、特にイスラエル王国の時代に偶像崇拝に本当にこう落ち込んでしまったために、彼らは国を失うことになってしまったということであります。北イスラエルは紀元前722年にアッシリアによって滅ぼされ、南のユダ王国は紀元前587年にバビロニア王国によって滅ぼされてしまいました。先民イスラエルもそういう経験をしているんですね。実際ここに書いてあることはですね、この方はご自分を愛し、その戒めを守る者には幾千代にわたって契約と慈しみを守るが、ご自分を憎む者には報いて滅ぼされる、ご自分を憎む者にはためらうことなく報いられると、はっきり記されています。戒めを守るということの根本には、あなたはあなたの神、主こそ神であり真実の神であるということを知らなければならないということがまず含まれています。知るというのは単に知識として知っているということ以上のことを意味しています。主を知っているということはですね、単に神様のことを知っている、例えば知識として知っているということではなくて、むしろ親しい交わりの関係にあるというですね、そういう意味合いですね。聖書においても知るという言葉を読むときに、ね、いろんな意味で使われてますけれどもね、特にその人を知っているといったときには面識がある、一度会ったことがあるということよりは、むしろ親しい関係の中にあるという意味合いで知っている。むしろね、私たちはね、友人というよりは知人ですなんてね、友人はもうちょっと親しい、知人はまあ知っているみたいに、ですからこれあんまり日本語の感覚で考えない方がいいと思うんですよね。聖書においては知っているという人は、それは親しいイメージのある言葉だというのを理解していいと思いますね。特に夫婦関係でそれが使われるわけです。そして他に神はいない、他に第一にしているものはないというような心の態度を持って、この神様とだけ親しい交わりを持つようにというのが、この神様を知るということなんですね。私たちがこの神様を真実な神様であるということを知っているということは、この神様が私たちをまた真実な道へと導こうとしておられるということをですね、常に覚えなさいということでもあります。その戒めを守る者には幾千代にわたって契約と慈しみを守るとおっしゃっているこの神様ですけれども、本当にですね、私もそうだなと思うんです。もう私自身は私の前の世代のクリスチャンの、本当にクリスチャンの方々のもう敬虔な信仰と祈りによって、その憐れみによってですね、私自身は生かされているもんだなと。ですからですね、先ほど本当に私たちは非常にこう日本の中でクリスチャン人口が少ない中で、ですね、本当に自分のことだけでなくて日本に福音宣教が広がっていくことを祈りましょうということを申し上げましたけれども、私たちの敬虔な信仰の歩みは次の世代にも非常に関係があるということですね。直接的に私たちが次の世代に影響を与えなかったとしてもですね、
与えなかったとしても、でも私たちの真実なクリスチャンとしての歩みが、それが幾千代にわたって契約と慈しみを守るというですね、そういう次の世代への恵みのいわば根拠となって いくわけですね。そういった意味で私たち数は少ないかもしれませんけれども、しかし託されている役割、神のためには役割が託されているわけですよね。神様に選ばれてよかったっていう、そういうことではなくて、神様は役割を与えるために私たちを選ばれた。それは神様の祝福ということをこの時代にも、また次の時代にも伝えるためであります。私たちもですね、本当に次の世代のために真実の歩みを追い求めたいと思います。3番目に申し上げたいことは、今日主を信頼して従わなければならない。この新明記の特徴は、この律法に対して今日従いなさいというふうに神様が呼びかけられていることです。いつかではなくて今日。実際この、新明記のメッセージはまだ約束の地に入る前に、約束の地の対岸にいる時にですね、あらかじめ言っておきますよと言って神様がモーセを通して語っておられることです。ですからこの先に行って守りなさいってことなのに、今日従いなさいって言ってるわけですよ。あ、それは約束の地に入ってから守ればいいんでしょってことではないんですよね。今日主を信じて信頼して従いましょうと。11節、あなたは今日私が行うように命じた戒めと掟と法を守らなければならない。イスラエルは確かに選ばれた民であります。しかしそれは他の民族より上位にあって特権を享受するというような民ではありません。神の祝福が他の民族にも及ぶように、神の民としての信仰の模範を示し、他の民族の心を誠の神様に向けさせる役割を持つ、そういう民であります。それがもともとアブラハムに約束された祝福の意味ですね。今日読まれたペテロの手紙1、2章9節にはこのように記されています。しかしあなた方は選ばれた民、王の祭司、聖なる国民、神のものとなった民です。それはあなた方を闇の中から驚くべき光の中へと招き入れてくださった方の力ある権限をあなた方が広く伝えるためです。私たちが神の民として御言葉を求め、主を信頼してその御言葉に従おうとするのは、私たちがこう戒律を守るというですね、何かこう戒律、律法、そういったものを守るという生き方をするためではなくて、神様を信頼して歩むということの幸いと祝福を世に示すためですよね。私たちは闇の中から驚くべき光の中へと招き入れられています。もともとは闇の中にいたんです。でも今や驚くべき光の中に入れられているんです。そのような偉大な恵みを与えてくださったところの真実であり愛である神様を証しすることが、選ばれた宝の民とされた私たちに期待されていることだということを覚えたいと思います。私たちは弱いものでありましたが、神様がそのように選ばれました。弱い私たちであっても、そのように私たちが神様を導いているということをですね、本当に感謝して従ってまいりたいと思います。闇の中から驚くべき光の中へと招き入れられている、なんという恵みでしょうか。宝の民には祭司として祈ることが期待されています。私たちどれくらい真剣に祈っているでしょうか。今日日曜学校でもですね、イエス様が諦めないで祈り続けることを教えられたルカの18章の場所がですね、メッセージの御言葉でした。私たち神様の前にどれくらい真剣に祈っているでしょうか。イエス様はご主人が亡くなったですね、未亡人となった奥さんがですね、まあどうしても解決してほしいことがあって、意地悪な裁判官にですね、何度も何度も私のために裁判してくださいと。最初はその意地悪な裁判官は全然それを取り合わなかった。めんどくさいなと。でもあまりにもしつこく言うから、別に女性を助けてあげようと思ったんじゃなくて、あまりにうるさいから裁判してやろうってことになった。イエス様はこういう話をしながらですね、イエス様は悪い、神様は悪い裁判官じゃないから、日夜
熱心に祈る神の民のその叫びを放っておかれることはない、まあ、そのように言われているわけですね。でも最後に、でも人の子が来るときにこの地上に信仰があるだろうかって言ってるんですよ。熱心に祈れば聞かれる、でもその祈りを受け取る信仰があなたたちにはありますかっていうふうに言われたわけですね。ある人は言いました。主のもとには宛先不明の手紙がたくさん戻ってる。私たちは祈ります、主をお願いします、お手紙を出しました。それと主は返事を書いてですね、祈りを聞いてくださった。ところが私たちは祈ることを忘れている、祈ったことを忘れている。ですから神様が聞いてくださっても、あ、これは偶然だった、ラッキー、やっぱり思った通りになった、神様に感謝するということをしないで過ぎ去っていることがいかに多いかというですね、ことですね。私たちも真剣に主に祈り、そして聞かれたことに対して真剣に感謝をしていく、そういうお互いで会いたいと思います。そのような歩みの中でですね、本当に私たちからまた主の祝福が広がっていくことを強く祈り求めてまいりたいと思います。お祈りをします。愛する天のお父様、御言葉を感謝します。ふさわしくない資格のないものをあなたの宝の民としてくださいましたが、どうぞその宝の民としてのまた使命を私たちがしっかりと担うことができますようにお願いします。祈りの手を挙げ、またあなたのお答えに対して感謝をまた力強く捧げていくお互いでありますように。イエス・キリストの御名によってお祈りします。アーメン。